おはようございます。それではですね、始めたいと思います。今日は9時半からここで、これから審査長が、10時からの、原子力支援会の定例会合で、審査されるということで、もう今日中に確定するんではないかという報道が流れています。その動きに、とても今審査書を確定できる状況にはないということで、ここでアピールをしていきたいと思います。一応10時から、こちらで、緊急署名に取り組んでまして、それが、5000筆弱集まっていますので、それの提出を行った上で、中に入って、傍聴していきたいというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。私たちが今一番、訴えたいこと、ここにも、あります。マグマ大使も起こっているぞということなんですけども、仙台原発の、火山審査については、火山の、そのリスクの、評価の問題で、
全く根拠になるものが、崩れている、根拠が失われている状況で、無理やり、診察だけを通して、再稼働だけをやってしまおうというような状況になっています。火山審査については運用期間中、今後100年ぐらいは、巨大な噴火が起こらない、そして起きたとしても、事前に、予測ができて対処ができる、その2つのことを示さなければ、審査には通りません。これは原子力規制委員会規制庁の皆さん自分自身が、作った火山ガイドに明記されていることです。ところがこれらの主張の根拠になっているのはたった一つの論文、たった一つの、フランス人のドルイットさんという方が、ギリシャのサントリーニ火山について書かれた、論文が根拠になっています。ところが先日、8月25日に、ようやく火山学者を集めて開かれた、検討会の場で、火山噴火予知連の会長さん、藤井さん、藤井俊嗣さんが、火山の、予知予測のもうプロ中のプロです。彼が非常に、根本的な問題提起をしました。ドルヒトさん本人に確認したけども、その論文の中身は、ギリシャのサントリーニ火山のたった一つの噴火の事例について述べただけで、カルデラ一般に適用できるそういうものではない。安易に、九州電力や原子力規制委員会規制庁がこのドルイット論文を全て、そのまんま南九州のアイラカルデラなど、南九州のカルデラにそのまま当てはめて予知予測が可能だ、そして当面巨大噴火はないという論拠に使っていることに対してそんなことでいいのかという根本的な問題提起をされました。それを専門家の立場でしかも論文を書いた本人に確認をしてそのようなやり方は問題だという正面からの指摘をしたわけです。それに対して9月2日第2回の検討会でも藤井さんは指摘をされました。私が指摘した問題について、なぜ検討しないのか、なぜこの場で検討しないのかと、いう問いかけをしました。これに対して、島崎院長代理、島崎さん、この声が聞こえてますでしょうか。あなたは何と言ったか、あなたは何と言ったか、そこまで、遡っての議論はもうしません。もうすでに決めたことですからそんな議論はしませんよ。発言したんです、一瞬にしたんです。こんなことは絶対に許されません。火山学者の皆さんを審査の場から追いやって遠ざけてきたのは皆さんじゃないですか。そしてようやく意見を聞こうということで呼んだ検討会の場で、皆さんが寄って立つたった一つの論文が覆された。その事実の指摘に対してもうそんなところまで遡っての議論はしません。もう終わりです。何ですかこれは。全く科学的な態度ではありません。皆さんはパブリックコメントに際して科学的技術的な意見だけを、書いてくれというようなことを言っていました。しかし非科学的なのは皆さんの方です。そうしたあなたには科学者の良心があるんですか。科学者の良心が欠片でもあるんであればこの藤井さんの問題提起を正面から受け止めて必要な対処をしなさい。それは足蹴にして審査場をさっさと通してしまうことではありません。そしてこの問題は単に学者の良心だけの問題ではありません。皆さんが作った火山ガイド、申請基準の、基準になるもの、そのものに反しています。そして、仙台原発の安全管理そのものに、変わってくる問題です。これは人の命がかかっている問題です。それを、火山学者を遠ざけてきた、ようやく後になって、呼んで意見を聞いてみたら自分たちのやってきたことが全部間違っていた。
だから今更もう、何を言ってるんだという形で足切りする、そんなことは絶対に許されません。今日、審査書案、島崎さん、堂々と今のままでは、この審査書を通すわけにはいかない、宮殿の申請を飲むわけにはいかない、火山リスクの問題は解決していない、そのようにはっきり、断言をしていただきたいと思います。はい、皆さんおはようございます。私たちは、今日ここで西海原発の審査書が了承される、それを聞いて大変危機感を持って集まってきた市民たちです。今日の集会は原子力規制を監視する市民の会が主催、協力が再稼働を反対、再稼働措置ネットワークの協力で行っています。今日は鹿児島からも市民たちが駆けつけてきました。私自身も昨日まで鹿児島にいました。鹿児島の皆さん大変怒っていらっしゃいます。たくさん入った私たちのパブリックコメントは一体どこに行ってしまったんでしょうか。原子力規制委員会の皆さんは国民の安全を守るために原子力利用の安全を一元的に掲げ取るために福島原発事故の教訓を踏まえて設置した国の機関ではないでしょうか。それなのになぜこんなにお手軽に再稼働ありきの審査書をさっさと通してしまうでしょうか。私たちが一生懸命書いた、そして専門家の人たちががっちりと書いたたくさんの1万7000件のパブリックコメントは一体どこに行ってしまったんでしょうか。多くの意味で問題があると思います。まだこの仙台原発の審査書、安全が本当に保たれるかどうか、公開の場でしっかりとした交渉は一回も開かれていません。来月鹿児島で住民への説明会が行われるそうなんですが、そんな一方的な説明会で住民の意見を聞いたことになるんでしょうか。今冒頭で坂上さんが火山審査の話をしました。火山の専門家の専門家中の専門家の人が審査の前提となったその論文を仙台原発には適用できないとしているわけです。それ一つ思ってこの審査はやり直すべきじゃないでしょうか。原子力規制委員会の皆さん、もっと国民に向き合ってください。再稼働を急ぐために形だけパブリックコメントをやって、形だけパブリックコメントを集めて代表票を作ってちょっと反映したことにしてそれに済ますつもりなんでしょうか。そんなことでは原子力規制委員会の存在意義がありません。鹿児島の皆さんは怒っています。いろんな意味で問題があります。火山、地震、そしてこの審査は全く住民の避難計画対象に含めていません。それ自体おかしなことだと思います。住民の人たちの命が守られない、たくさんの問題が指摘されている中、一体住民の避難計画、地域の人たちが被爆しないで済むような実効的な実行可能な避難計画は立案されていないんです。10キロ以内の要援護者の施設の避難計画だってまだほとんど策定されていません。策定されていたとしても形だけです。また福島原発事故の悲劇を繰り返すんでしょうか。たくさんの人たちが亡くなっています。たくさんの人たちがふるさとを奪われています。福島原発事故の反省に勝つならば、もっときちんと外部の専門家や住民や私たちの声を聞いて審査をやり直してください。今日は鹿児島から住民の方が見に来ます。よろしければお願いします。おはようございます。仙台原発再稼働させないために全国の皆さん方がこれまでも支援をしてくださいました。本日もたくさんお集まりくださいましてありがとうございます。私は
鹿児島市から来ました。仙台原発から40キロ少しのところに住んでいます。毎朝私たち鹿児島に住んでいる特に女性は桜島の噴煙がどちらの方向に流れているかなということを見ます。空にすごく注意を払います。なぜかというと洗濯物を外に干すかどうかの分かれ目だからです。そして1年間の多くが桜島の噴煙は西の方へじゃなかった東の方ですね、大隅の方へ流れていきます。ということは仙台原発でもし事故が起きたら放射能が漏れるようなことがあったら1年の大部分が私たちが住んでいる鹿児島の方へもやってくることになります。傾きによって10キロ、20キロ、30キロなんか関係ありません。空に糸を立て放射能を遮ることなんかとてもできないわけですから、そういう大変危険な原子力発電所を再稼働するについてキーポイントである原子力規制委員会がここに来て原子力推進委員会に成り下がってしまっているのではないか、そのことに大変私たちは腹を立てています。8月31日は仙台駅前に全国から集まってくださいました。そこにやってきたのは右翼のがんセンター11台、平和的な市民の集会デモ行進を阻止する動きは3月16日の鹿児島市の集会でもありました。このように暴力を持ってすぐそういう原発の再稼働とは何でしょうか。私たち市民は大変不安と怒りを抑えきれませんでした。そして9月6日鹿児島県と九州電力に呼びかけて仙台原発の再稼働を考える公開討論会を開催しましたが、実現する会がいくら呼びかけても県も九州電力も出てきてくれませんでした。そこで先ほど話があった火山の問題や不純地震動の問題やそして避難計画の問題もさらに中身を絞って話がされました。地元の火山学者も他の原発についてはわからないけれども仙台は原発を作る立地には適していないということを断言されました。基準地震動についても620ガルとんでもない1340ガルを考えろということを長沢教授が話し元教授ですが話をされました。私たち素人は何も知らないままでしたけれども、そのような専門家の方々の話を聞いたり日常の洗濯物一つの問題からそういう危険性についてさらに気持ちがこのままではいけない、仙台原発を再稼働させたら全国の原発の再稼働にもつながっていく、そういう思いで今日は思い切って2人で東京までやってきました。皆さんよろしくお願いいたします。ここに来る途中に鹿児島市の方から一言お願いしますということを言います。何一つきちんと審査もしてない、避難計画なんて全く無視してる再稼働なんて絶対に認めない、このことが預かってきましたので、何審査はここでやり直してください。ご近所の皆様、市民中の皆様、お騒がせしております。私たちはですね、何度もこちらの場所で工事させてきていただいた、工事させていただきましたけれども、結構ご近所に配慮した音量とかですね、内容でなるべく丁寧に訴えてきたつもりです。真摯的に民主主義的手続きにのっとってちゃんとその科学的な、なんていうかな、議論になるようにやってきたつもりです。科学的技術的なサブコメとおっしゃったので、にわか勉強ですけれども、きっと真面目に勉強して科学的な、なるべく科学的技術的なサブコメを書いたつもりです。それはですね、火山検討チームは本当に何なんでしょうか。島崎さんが嫌だったらそもそも知らされなかったかもしれませんけれども、だからといって
に合格を出した論拠が 100% 覆されたにもかかわらず、それをそのまま通した瞬間に、それは全く政治は科学的でも技術的でもありません。政治的判断以外の何者でもないんですよ。政治的判断はしないと言って、再稼働の是非は政治家が判断するんだから我々は科学的なことしか見ないと言って、粛々と審査書を作ってきたわけですよね。しかしこの今回の加算審査についてはもう完全に政治的判断で合格が出された状況です。もし自分たちがまだ科学的に審査するんだというのであれば、仙台原発の審査書は出し直しです。ただ九州電力に出し直しですよって言えばいいだけじゃないですか。清張なんだから、清する側なんだから、何を遠慮する必要があるんでしょうか。本当に私はこの2年間で清張発足以来一番怒っているんです。それは清張が科学的であることを放棄したからです。政治的に判断したからです。もう私みたいな初心者に、私みたいな一般の主婦にですね、科学的に根拠が間違っていると分かるような状況で公然と審査書を通すことは、政庁であることを、なんていうか政庁としての使命を完全に放棄したに等しいんですよ。ですのでですね、本当に怒、なんていうか紳士的にやらなければと思っていつも静かにやってるんですけど、本当に2年間で、今までの2年間で一番怒っているということを分かっていただきたいのです。1万7000件も株価を出して皆さんに一生懸命勉強して出したんですよ。それまだ公開もされてないのに、なんで審査書の発表の日時が決まってるんですかね。本当に私は怒ってます。今からでも遅くないのでやり直してください。以上です。正義の皆さん、今日何だか宮殿の審査書を OK するではない。あなたたちは議論いろいろとしたかもしれないけど、何一つ解決してない。地震の件もそうなんだ、津波もそうだ、避難もそうだ、そして火山だ。火山についてはこの2回のたったわずか2回の会議、それも我々市民の側から呼びかけてやっと行った会議、6人の日本の一流の火山学者が6人全員が、ほとんど全員が火山は用意はできないんだということを口々に言ってるんです。それから宮殿の神殿にしても疑問であると、モニタリングでモニタリングをしたとしてもそれは把握できないと。ある学者さんは用地はせいぜい3日間ぐらい毎日しかできないって言ってるんですよ。それなのに審査を認めてはいけない。つまりあなたたちが作った2年前以上に作った火山ガイド、これに基づいて慎重に検討しなさい。そしたらこの火山ガイドにあなたたちのこの件は違反してるんですよ。この時に OK するってことは違反となります。さっきにそれは撤回しなさい。今日絶対に決めてはならない。それがもうほとんどの国民の声です。マスコミの皆さん、このことを今日私たちは傍聴します。あなたたちも傍聴してしっかりと国民に伝えてください。規制委員会がいかなるデタラメな機関になっているかということを伝えてください。規制委員会は先ほどおっしゃったように科学的な知見で動いているんじゃない。規制委員会は政治的に今の原子力村からその力で動いている。私にはそうしか見えない。以上です。それでは、コードをしていきたいと思います。火山審査をやり直せ。火山審査をやり直せ。火山審査を決めるな。株米を反映しろ。
再稼働反対。再稼働反対。仙台原発再稼働反対。仙台原発再稼働反対。火山審査をやり直せ。火山審査をやり直せ。火山審査をやり直せ。原発の再稼働反対。仙台原発再稼働反対。仙台原発の再稼働反対。仙台原発の再稼働反対。再稼働をやり直せ。火山審査をやり直せ。火山をやり直せ。火山審査をやり直せ。避難計画はできてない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 。反映しろ。ラブコメを反映しろ。ラブコメを反映しろ。ラブコメを反映しろ。住民の声を聞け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 。再稼働反対。再稼働反対。仙台原発再稼働反対。仙台原発再稼働反対。原発再稼働反対。まもなく10時ですが、10時に署名を提出します。この署名はですね、皆さんにご協力いただきました、仙台原発の形なき審査書に反対するというものです。6日間の間で、個人賛同が4710筆、団体賛同が123団体ということで集まりました。でこの署名についてはですね、原子力規制委員長宛てなんですが、その他に、地元の自治体ですとか、鹿児島、仙台市の市長、議会宛てにもなっています。仙台原発の形だけの審査書に反対するという内容とともにですね、同意をしないでください、ということも含められています。で今日は原子力規制委員会に対して提出しますが、今後、地元の自治体や議会に対してもこれを提出していきたいと思っています。はい、規制庁を最初の措置、全国ネットワーク、観光者のやめでございます。今日は、日本の歴史に残る非常に悪い日になると、最初をします。原発がこの3年半、超えてこなかったのに、もう一度原発の日本に戻ってしまう、そういう悪い決定を規制が決めようとしている。大変残念な最悪の日になるのではないか、そういう心配をして今日は抗議に駆けつけてきております。規制委は火山やその他が予測できる宮殿の嘘認識を信用した形でおりますが、100年前の
桜島噴火の時どうだったですか。当時の気象台が桜島は噴火しないと、それ以外に言ってたにもかかわらず噴火してたくさんの人が亡くなりました。100年前の大正桜島噴火ですよ。これすらできなかった中でどうして噴火やその他を九州電力が調べたり調査したり分かるんですか。火山学者も当然言ってますが、100年前の大正桜島噴火が予測できなかった、この重い事実、そしてたくさんの人が亡くなったこの事実をまず考えてほしい。誠意はにもかかわらず今日合格を出そうとする、それは仙台の再合格ありき、つまり再稼働ありきのための結論が先にあって審査を進めてきた、そういうふうに思います。その点で大きな抗議をしたいと思います。もうすぐ帰省地が来て申し入れするのに合格で出すんじゃないぞ、合格で出すんじゃないぞ。はい、できる限り休憩します。原子力規制委員会委員長田中俊一様、原子力規制委員会委員各位、緊急署名、鹿児島の声を聞け、全国の声を聞け、火山学者の声を聞け、仙台原発の形だけの審査書に反対します。仙台原発の審査書案は、基準値振動に過小評価がある重大事故時に汚染水による放射性物質の拡散を防ぐ対策がない、重大事故の解析について記録チェックが実施されていないなど欠陥だらけです。多くの市民や、専門家が疑義を唱えています。工事認可書や保安規制の、審査を後回しにしていることや、避難計画の実効性についての審査が行われていないことも問題です。審査書はパブリックコメントに付され、1万7000件の意見が集まりましたが、これについては公開の場できちんとした検討がされていません。最も問題なのは火山審査です。火山影響評価の時に運用期間中にカルデラ噴火の生じる可能性が小さく、巨大噴火の、現象を捉えることができる根拠としてほとんど唯一示されたのがサントリーニ火山の箕輪噴火に関する論文でした。しかしこれについてはカルデラ一般について適用できるものではないという重大な指摘がありました。火山ガイドが要求する顕著現象の判断基準も示されておらず、燃料搬出の方策もありません。審査の前提が崩れたのです。原子力規制委員会はこのような状況で多くの指摘を無視したまま仙台原発の審査書を承認するんでしょうか。そうだとすれば審査は単なるアリバイ作りであり、原子力規制委員会が存在している意味は全くなくなります。私たちは原子力規制委員会に対して審査書の白紙撤回を求めます。また関係各位に対してこのように多くの議員が決定されている中、仙台原発の安全は保障されていないことを指摘するとともに、再稼働に同意しないこと、議員を反映するために公聴会や住民投票、住民アンケートなどを実施することを要請します。個人殺到6日間で、4710筆、団体殺到123団体集まりました。原子力規制を監視する市民の会、反原発鹿児島ネット、仙台原発建設反対連絡協議会、福島老朽原発を考える会、原発ふるさと丸と撤去をみんなで止める裁判の会、美浜の会、グリーンアクション、FOE ジャパンが呼びかけました。本日鹿児島市と仙台薩摩川内市から2名上京して、形だけの審査書は絶対しないでほしい、今日は決定しないでほしい、もう一回審査
をやり直して専門家の意見や地元の意見をきちんと聞いてほしいという願いを込めてこの署名をお渡ししたいと思います。今日の規制委員会が始まる前に規制委員の皆様にこの署名を見せていただきたい。私たちの気持ちを伝えていただきたい。私たち国民あってこその国です。住民の気持ちやそして命や環境を破壊するそういう行為はぜひやめていただきたい。環境省の中の規制委員会ですよね。だからぜひ私たちの国を伝えてください。よろしくお願いします。さんの問題提起をちゃんと受け止めてください。なぜ足減するんですか。それではこれより第23回現職規制委員会を始めたいと思います。最初の議題は九州電力株式会社仙台原子力発電所1号炉および2号炉の審査者に対する意見募集の結果とおよび発電用原子炉設置変更とかについてです。九州電力株式会社仙台原子力発電所1号炉および2号炉の安全審査書案に対する意見募集、いわゆるパブリックコメントを7月17日から8月15日までの間行いましたが、寄せられました意見への回答案と意見を踏まえた審査書の修正案について桜田原子力規制部長、内村安全規制管理官、小林安全規制管理官からご説明をお願いします。はい、原子力規制部長の桜田でございます。それでは資料1というふうにきましてご説明いたします。資料1は今、この本の本文がキーファイルに取り方にして資料1の冒頭提言書いてございますが、ここは割愛いたしまして2の意見募集の結果ということでございます。今委員長から申し上げたように意見募集は7月17日から8月15日30日間行われました。その結果3日のみだと思いますが、総数17,819件という4号区の市長の意見をいただきました。マイクをちゃんと使ってくださいよ。お願いを申し上げます。意見そのものについては非常に多数ございましたけれども、今委員の設置をですね、大きな審議会に閉じた形で整理しておかせていただいております。この全体については今後原子力規制委員会のホームページに、掲載するという予定でございますが、いただいたご意見の中に個人情報も多数記載されている部分がございますので、それを適切に処理するのに少しの時間をいただくと思いますが、ご処理が終わり次第ホームページに掲載するということになります。ページめくりでありまして、次のページ括弧3でございますが、ご意見に対するご意見の内容とか回答について列紙の1から列紙の3という形で用意しているといます。ご意見を拝見しますと、5つのご意見の中に複数の論点が書き込まれていたり、あるいは多くの方から同じ論点が数多くいただいたりという形でございますので、列紙の1から列紙の3につきましては論点ごとに整理するという形でまとめてございます。中身につきましてはこの後関連からご説明することにしてください。それから審査書でございますけれども、参加でございますが、多数のいただいたご意見を踏まえて、修正することが適切な部分がいろいろございました。この修正をしたものとして、ビシン4という形で、
というふうに言っていただいてございます。ただし結論として、良い基準に適合しているというふうに学びという結論をお伝えしてございましたが、そこについては言語がないという形だと考えてございます。それではこれからの別紙の1から別紙の4の内容について、チームの管理官、役場管理官からご説明いたしますが、このご意見への回答、それから審査書については説明が終わった後にご審議いただいて策定をするということで、まとめていただければと思いますのでよろしくお願いします。それではチームの管理官、役場管理官から内容を説明いたします。安全規制管理官の市村でございます。それではまず別紙の1からご説明を申し上げたいと思います。1枚めくっていただきますと1ページというのが出てきますけれども、これ今お話がありましたね、この審査書の項目に沿って順に整理をしてございます。で左側にご意見の概要、それから右側にそれに対する考え方という形で整理をしてございます。でご意見は同じ趣旨のものを多数いただいておりますものとか、それからいくつか同趣旨のものがありますので、これをまとめて記載しているところもございます。それから例えば1ページ目の下から2つ目にございますようにいただいたご意見について、それを踏まえて審査書の修正をするというものについては、ご意見を踏まえて修正をしますというふうに記載をしてございます。この1ページ目は1、はじめにということで、おおむね手続き関係のことでございました。必要なものは修正をさせていただいてございます。それから4ページ目から技術的能力という部分でございまして、ここも多数のご意見いただいておりますけれども、例えば4ページ目の下から2つ目にございますように、事業者のみならず関連企業の方々も含めて、ちゃんとその必要な人が揃っているんだろうかというようなご質問をいくつかいただきました。これは事業者が貧相症活動の中でしっかりその協力会社も含めて人員の確保、それから、教育訓練等も実施をするという方針を聞いてございますので、その旨回答を申し上げてございます。それからいくつか同趣旨ございまして、少し飛ばしますけれども、17ページに行きますと、ここから自然現象ということで地震、津波、火山等の説明でございます。ここについては小林管理官から説明いたします。はい、安全規制管理官の小林でございます。今内村管理官から申し上げましたように17ページから話しますので、いくつか深くして説明させる。まず基準地震度のところでございますけど、もう地盤モデルということで、ご意見のを見ますと、一番目に終わるでございますけど、柏崎大学原子力発電所や浜岡原子力発電所では地下の構造によって地震動に重要な動画が観測されたが、仙台の場合は地盤モデルの設定が押されていないのではないかというのは、ご意見でございます。右側の考え方を見ていただきますと、審査におきましては、地質調査、それから地震観測記録の分析等から、極まる相当広がりを持っておりますというようなことと、地震の到来を個別に特異の統計は認められない、それから顕著な統計は認められないということから、地下構造水平政策を評価し、一元構造モデルを設定しておくと確認しますと。それから、次の18ページには火山と評価関係がございます。で、18ページの2つで2段落目でございます。ここでは、水温の評価よりも九州電力の断層などの評価が短いんではないかというようなご意見でございます。でこれにつきましては、考え方の方に見ていただきますと、第2回の審査会合において私のどもの方から申請者に少なくとも水温の評価を反映して評価し直すことを求めてございます。でこれを受けて申請者の方は審査を通じてこの意見を反映して断層の高さを見直すと。それから20ページ目でございます。基準地震度の総論のところでございます。ここでは基準地震度としては、気温最大の加速度、岩手宮城内陸地震の4000ガル、それから気温最大の加速度、中越沖の柏崎火力原子力の1699ガルを想定すべきであるというような意見でございます。これに対して、は考え方としまして、地震度に影響を及ぼす震源、地質構造、電波特性等は発生することに異なるため、そういうことに評価を行うことを求めております。で、実際の審査におきましては、発電所ごとに敷地内、敷地
地周辺の地質基礎構造を調査して、その結果を踏まえて各種の対策を考慮しつつ評価しております。このような評価について、私どもとして妥当であるということを確認しております。次に、21ページ目でございます。ここでは主に中日市のところの震源地ごとに震源を特定して作成する地震動評価についてでございます。ここでは南海トラフや琉球海溝が発生すると予想される巨大なプレート間地震や海洋プレート内地震のスラブライン地震について検討地震として選定しておらず過小評価ではないかというご指摘でございます。でこれについての考え方でございますけど、プレート間地震、海洋プレート内地震については過去の発生状況と踏まえてこの中から敷地に大きな影響を与えると予想される地震を検討用地震として複数選定することを求めております。でそれぞれ最大規模の発生位置が敷地から十分離れているということで、敷地に大きな影響を与える地震ではないと考えられることから検討地震として選定しております。それから22ページの中ほどでございます。断層モデルを用いた地震動評価における入り倉宮城市評価による強震動予測レシピや地震動の平均度を表すものではないかというようなご意見でございます。で考え方を見ていただきますと、まあ、震災に用いている地震ガイドにおいては水本の強震動予測レシピ、こういったものを最新の研究成果を考慮して提出することを求めてございます。仙台においてはこの震源波レーダーの設定については1997年鹿児島県北西部地震の観測記録を用いた地域性の検討から得られたパラメーターを踏まえて算定されており、この設定が強震動予測レシピに基づく設定の安全側であることを確認してございます。それから、24ページ以降は今度は震源を特定せず作成する地震動評価でございます。これは25ページから26ページ目にかけて見つかりたいと思います。MW6.5 に近い規模の地震動の場合、地盤情報が少ないことが問題かと思われるが、地盤情報を取得した上で評価に反映すべきであるというご意見でございます。これについては、震源を特定せず作成する地震動についてのガイドで例を示してございますけど、この MW6.5 未満の地震につきましては現時点の地形に基づいてご自身を設定し、そのうちから、地盤情報が得られて開放基盤が評価できる留萌市町南部の地震を評価を行ってございます。それから、先に行きまして、27ページでございます。ここでは長周期地震動でございます。長周期地震動でございますと SSL の作成にあたって南海トラフでの地震による地震動評価を行っているが、強震動生成域の設定が仙台に対して有しとなっておらず、東海領域の連動を考慮していないなど過小評価ではないかというご意見でございます。これにつきましては、免震需要とこれが免震構造のためやや長周期の地震音を高くすることから他の施設とは別に SSL を定めてございます。でこの作戦にあたりましては長大な断層、それから M9 クラスのプレート間地震、こういったものを対象として検討を行っておりまして、このうち丸2のM9 クラスのプレート間地震、これにつきましては発生位置から敷地までの距離が十分離れているということで敷地に対する影響は小さいと評価していますが、琉球海溝北部から中部、MW9.1 でございますけど、これらの地震や免震構造の耐震設計に用いられる建設予告地等を踏まえて長周期画を卓越させた SSL を設定していますという考え方でございます。それから、29ページでございます。周辺斜面でございます。これについては、滑り安全率 1.2 以上は安全であるが少々不安レベルであり安全があることと言えるのかというようなことでございまして、これについては審査の過程におきまして評価対象した斜面として選定された斜面の動的解析結果を個々に確認して複数の滑り面を対象として検討していくこと等も確認しております。それから30ページ以降でございます。これが耐震設計方針でございます。このうち30ページの一番下の部分、ギャバネの部分でございます。非常用ディーゼル発電機、燃料油タンクについては高い耐震性を確保していく必要があるというようなご意見でございます。これについてはこういった機については重要度分類上の設備の部分としてS クラスの施設の安全機能を補助する役割を担う設備として S クラスの設計方針であることを確認しております。で先に行きまして、39ページ目でございます。39ページ、基礎地盤についてでございます。
それについては最初の矢場でございます、ご意見としまして原子炉施設などの重要な構造物を設置する地盤に将来活動する可能性のある断層層がないことがないことをどのように確認しているのかというようなご意見でございます。これにつきましては、検証建屋等が設置される地盤は変動地形学的調査、それから地表地質調査のほか実践室活動の地域等によりまして将来活動する可能性のある断層層の露出がないことを確認しております。それから40ページでございます。今度は基準津波でございます。最初のこの40ページの最初の山連のところでございます。ご意見としましては、基準津波の評価にあたって福島第一発電所における津波高さの等の過去の事例や地震以外の要因による津波を踏まえると現在の評価が十分ではないかというようなご意見でございます。それに対しましては、基準津波は季節ごとに最新の科学的実績試験を踏まえ、下限海域から敷地周辺までの海底地形、地質構造、地震活動性等の地震学的視点から測定することを求めています。で、地震による津波崩壊にも地滑り、斜面崩壊、火山の山体崩壊等の地震以外の要因の組み合わせも考慮してございまして、これは数値解析を実施して測定することを求めてございまして、こういった評価の妥当性について確認してございます。先に参りまして、津波の設計方針でございます。48ページをご覧いただきたいと思います。少し細かなことでございますけど、48ページの下から3番目でございます。海水ポンプの地球系のストレーラーの網抜けをすると、これただ1ミリというような記載でございます。それから、逃し溝については 4.5 ミリというような記載でございますけど、それぞれそれは、径の寸法、深さの寸法でございますので、ご指摘通り、ご意見を踏まえて、審査書を修正させていただきます。このような細かい部分についてもご指摘をいただいております。で次に、外部事象でございます。52ページから始まります。このうち私の方では、62ページ、火山の評価のところでございます。62ページの2つ目の矢場でございます。カルデラ噴火の時期や規模をすることは不可能であり、運用期間中のカルデラ噴火の可能性は十分に小さいと判断する根拠や基準が不十分ではないかというご意見でございます。それに対して関しての考え方でございます。火山の活動性評価については火山ガイドに基づき将来活動する可能性があるもしくは否定できない火山を抽出し原子力発電所の運用期間中における検討対象火山の活動性を総合的に評価することを求めております。具体的には過去の活動観測、マグマンたまりの浮力注意点に関する検討、GPS による観測結果等により、現在のマグマたまりが VEI7 以上の噴火直前の状態ではないとする評価について確認してございます。それから、65ページでございます。情報把握、モニタリングについてございます。一つ目の中で、モニタリングによって噴火の情報や規模を把握することは困難ではないかということでございます。この辺の考え方でございます。モニタリングは噴火可能性が十分小さいことを継続的に確認することを目的としており、噴火の時期や規模等を予知することを目的としていません。なお、モニタリングによって GPS による気象庁や新幹線結果等に変化が生じた場合は、現象の停止等の処置を講じるかどうか判断する方針であることを判断しております。それから66ページでございます。高架火災物の影響でございます。ここでは15センチもの火山灰が自然に積もった場合、冷却系や電気系統、配管系統などの対策でございます。これに対しましての考え方でございます。これに書いて2つ目では2回でございますように、敷地全域に最大15センチの高架火災物が室温状態で対処することを想定して、直接的影響、それから間接的影響を考慮しても安全機能が損なわれることないことを確認してございます。それでは引き続きまして、今自然現象の話をしておりますけれども、それがいくつか続きまして、89ページまで飛んでいただきますと、人事省の話が出てまいります。特にご意見で多かったのがこの2つ目、一番上ですけれども、航空機の墜落についてのご意見を貸していただいております。これは考え方に書いてございますように、実用発電用検証施設への航空機落下確率の評価についてというものに基づきまして評価をしておりまして、特に直近20年間の最新の資料を用いて評価をしているということを説明させていただいております。
それから92ページにいただきまして、さらにあの航空機落下の延長線でこの意見も非常に多かったんですけれども、航空機あの2つ目でございますけれども、航空機のみならずミサイル、人工衛星、あるいは一番下のに書いてございますけれども、意図的な突入、爆撃等々も検討すべきというものがあの意見としていただいてございます。これはあの自然現象も含めて共通した考え方でございますけれども、その発生確率が十分に小さい事象、これについてはその設計としての対策を要求はしていません。しかしながらあの今回の新しい基準においては、重大事故あるいはその大規模損壊ということで、そういうような事象を超えるものに対する体制整備等の要求もしているところで、これに対して、適合していることを確認しています。それから考え方のその塊の一番下に書いてございますけれども、武力攻撃事態に対しては武力攻撃事態対処法あるいは国民保護法というものを別途の法律に基づいて対応されるという考え方を記載してございます。それから続いて103ページでございますけれども、これは火災についてでございます。これも多くいただいている意見で、103ページの一番上でございますけれども、何年生ケーブルをしっかり確認できるのかどうかということでございます。これについては、あの安全機能を有するものに使われているケーブル、これについては何年ケーブルを使うという方針を確認しているものでございます。ただあの核係争ケーブルというのがございまして、これについては何年生ケーブルでございませんけれども、これを専用の電線管を収めまして、空気を遮断をして、火災防止を図るということを確認をして、ございます。それからちょっと飛ばしましてですね、多かった意見は134ページでございます。134ページの上の方で安全保護回路というところですけれども、サイバー攻撃、性アクセスについての意見を多くいただいてございます。134ページでございますけれども、ここについては、安全保険については外部ネットワークに直接接続をされない、から物理的なアクセス、電気的アクセスを制限をするということで、こういうのは不正アクセスがなされないという対策を確認をしてございます。それから138ページでございますけれども、電源についての意見を多数いただいてございます。これはあの保安電源というパートに書かれてございますけれども、基本的なその考え方でございますけれども、ディーゼル発電機、これはもともと発電所備わっているものですけれども、これについて7日間の連続運転を可能とするような対策を取っているということを確認してございます。先ほどの耐震のところでも ご説明ありましたけれども、7日間の連続運転を可能とする対応を取っているそれから続いて139ページ、あの電源の話が続いてございますけれども、真ん中にございますように、この考え方でございますけれども、その設計基準の7日間に加えてですね、重大事故への対策ということで、もともと備わっている非常用ディーゼル発電機に加えて、常設の代替電源設備、あるいは可搬型の電源設備というのを今回新たに用意をしたというのを確認をしている。ということでございます。次にあの引き続いて別紙2の方に行きたいと思いますけれども、こちらはあの4章5章ということで、特に重大事故対策についての部分でございます。1ページにございますように、多かった意見の一つは、あの今回の仙台1、2号機を審査をしてございますけれども、下から2つ目にございますように、2機同時に過酷事故に至るということを考えているんじゃないかというご意見でございました。でこれについては今回の審査では1号路、2号路同時に重大事故とが至る可能性を想定をして、対応を強化をしたということを記載してございます。それから13ページでございますけれども、今のちょっと電源の話に近いところでございますけれども、全交流電源喪失、上から3つ目でございますけれども、全交流電源喪失に至った場合の対応ということで、電源がなくなった場合でも、タービンの補助給水ポンプによって、これは電話でも人力で動かせるということを確認してございます。お考え方を示してございます。
それから明日から2つ目にございますように、事故発生後7日間、これらの対応が維持できるということを確認してございます。それから17ページでございますけれども、17ページの下から2つ目、これも本部いただいた意見で、物体付き弁当がなくていいのかということでございまして、このプラントについては、格納容器再循環ユニットによって、格納容器の分裂ができるということを確認してございます。それから26ページでございますけれども、水素対策についても多くのご意見をいただいてございます。上から2つ目にございますように、水素が均一に分布するんじゃないんじゃないかというようなご意見でございます。で、これについてはイグナイターというのをつけてございまして、水素の清掃化、水素が均一に分布しない場合も対応ができるということで、このイグナイターについては、格納容器の一番上のドームの頂部にも設置をするというご支援を確認してございます。それからその下にありございますように、そもそも水素の強化にあたっては、原子圧力容器内の全ヘクトリウム量の 75% が水と反応するという評価をおもとに評価をしているところでございます。その考え方を書いてございます。それから35ページでございますけれども、35ページの考え方でいうと一番上のものでございますけれども、原子力規制委員会が別のコードによって解析を実施すべきではないかという問題提起でございまして、でこれについては考え方に記載してございますように、例えば不確かさが大きいと予想されるマークの解析については、レッド、メルコアという解析コードを使って評価を実施している。でまたこれについてはすでにご案内の通り NRA 技術報告という形でその結果についてもご報告をさせていただいているところでございます。48ページでございますけれども、48ページの一番下の5点で、衣類が復旧した場合はそれが防止策となるという、まあ、こういう書き方で、実はこれ前回審査書案をご議論いただいたときにも議論になりました自主対策にかかる記載でございまして、改めて、この考え方のところに自主対策の考え方を書かせていただいてございますけれども、重大事故発生時にはその規制要求で整備したものに加えて自主対策も行われるということで、今回の審査にあたっては自主対策として整備されたものも合わせて全体を確認をしたという考え方でございます。それから53ページでございますけれども、53ページの一番上の意見でございますけれども、福島原発で起きている汚染水対策、こういうものが備わっているのか、こういうものを講じるべきではないかというご意見でございます。で今回の新規制基準においては、まずはそのこういう事態を発生させないということで炉心損傷防止対策、あるいは格納容器に破損防止対策というのを講じているという考え方でございます。それから63ページでございますけれども、これも多く考え方のご意見いただいておりますけれども、免震重要とあるいは代替の金体というものでちゃんと機能するのかということでございます。で今の免震重要とはできておりませんけれども、それまでに使用する代替金体上、これについて評価をいたしまして、必要な数の病院を収容できる機能をするという評価をしてございます。それから最後は71ページのところで審査結果という5章についてのご意見でございますけれども、これは事故の形式的なご意見でございました。それからさらに72ページ以降にですね、審査書案の表記ということで、事故の修正と細かな大変丁寧に見ていただいた意見を寄せていただいておりまして、これを列挙してございます。これについては一つ一つ精査をしまして、必要なものは取り込んで修正をさせていただきました。それから結構飛んで別紙3に行っていただきたいと思いますけれども、別紙3はその審査書のそれぞれ個別の部分というよりはその他の意見ということで、さまざまな意見をいただいておりますので、これはまとめさせていただいてございます。1ページの一番上でございますように、まずはその安全あるいは再稼働との考え方ということで、これについては考え方として今回の審査が申請基準への適合性を確認したものであること、それからはその安全追求の終わりはないので一層の安全を追求していくべきだという考え方を整理させていただいております。
それから2つ目のご意見はまとまってございますけれども、まあ、事故の責任あるいは責任の所在という問題でございまして、考え方というところでございますように、事業者と規制当局との役割の考え方を記載させていただいてございます。それから2ページ目でございますけれども、ご意見の方でいくと一番上、考え方でいうと2つ目でございますけれども、審査書の位置づけあるいはその何を確認したんですかというご意見結構いただいてございまして、改めて書いてございますけれども、この審査書案というものは設置変更許可申請に対するものでございます。その設置変更しようとする原子力施設の基本的な設計方針が妥当かどうかというものを確認をしたということを改めて書かせていただいてございます。それから4ページ目でございますけれども、審査基準というのが真ん中辺でございまして、この審査基準に関わるご意見というのは実は多数いただいております。ここに代表的なものを書かせていただいておりますけれども、福島事故を踏まえた、しっかり基準が作られているのかどうかというご意見でございまして、これについては福島事故については基本的な事情進展について整理されていて、これを踏まえて審査基準を策定したということでございます。それから同様にその2つ目下のものでございますけれども、特定重大事故対処施設、これについては整理しなくていいのかということでございますけれども、これも基準の考え方でございまして、今回の規制基準では、その万一重大事故が起きた場合の対策というもので、必要な機能を全て備えることを求めていて、その上で、信頼性をさらに向上させるための対策ということで、特定重大事故対処施設というものを求めているということでございます。それから5ページ目でございますけれども、5ページ目の一番上のご意見で、欧州等で言われておりますコアキャッチャーあるいは格納容器の二重化というものを求めなくてよいのかという意見をいただいております。これについては今回の新規制基準というものは、余震を有防止対策等々の必要な機能というものを求めてございます。でこの規制要求を満たすのであれば、このご指摘の設備に限らず他の方法他の技術を用いてこの機能を満たすということは十分ありますので、これで問題がない考え方までございます。それから7ページでございますけれども、その他意見募集の進み方という、そもそものこの意見募集の手続きについても多数の意見をいただいてございますけれども、これはもともと規制委員会でもご議論いただきましたように、今回の新規制基準に基づく審査、これ初めてということで、最も上流である基本的な考え方を判断をする設置変更許可についての審査書についてご意見をお聞きしたということでございます。それから8ページ、結果説明というのがございまして、これはいくつかさまざまな側面からご意見いただいておりますけれども、地元の方々を含めてしっかり説明をすべきだというご指摘でございます。これについては、お自治体からの要請に基づく住民への説明の機会等を通じ、しっかり説明していくという考え方を書いてございます。その他10ページにですね、さらに後継にあるいは長期停止あるいは原子力防災との関係と質問がございましたので、これについてのご回答を申し上げてございます。さらに11ページ以降にですね、その他のご意見ということでかなり幅広く政策に関するものを含めてですね、いただいておりますので、提供させていただいてございます。で続いて月誌4の説明に入りたいと思いますけれども、今お手元にある月誌4というのはですね、実は今ご説明をしたいただいた意見を踏まえて修正をしたもの、これはいわゆる溶け込みということで、もう直した後のものを別紙4としてお配りをしてございます。別途紙ファイルの方でお配りしてございますものが、いわゆる見消し版ということで、どこをどう直したかっていうのが分かる形になっている参考資料でございます。ちょっとこちらをご覧いただきながら簡単にご説明申し上げたいと思いますけれども、例えばですね、4ページを見ていただきますと、表が
削除されてございますけれども、これは実はもうより見やすいものとするためには、もっと整理をして端末につけるべきだというご意見を伺いまして、これは充実させまして、端末の方に略語等を整理して記載をさせていただいてございます。これらのご意見をいただきました。それから11ページを見ていただきますと、11ページの下の方に6原子炉支援技術者等の専任配置というのがございますけれども、これ6を直してございますのは、これは技術的能力指針というものに沿って審査をしてございますけれども、指針の聞き方がですね、ちょっと適切にないというのをご意見いただいて、これはしっかり確かにそうだということで正してございます。それから14ページでございますけれども、中ほどに1(1)(1)ということで地質調査という始まりもございますけれども、ここで P 波の速度、S 波の速度というのを記載してございますけれども、これもともと1号炉の周辺のものが記載されてございまして、2号炉のものもしっかり記載をすべきということで書き分けて、記載をして、ございます。それから飛ばしますけれども、70ページに行きまして、70ページはこれは外部火災について議論をしているところでございます。で、外部火災の、最もその審査の上流にあたる外部火災防護施設、何を対象にその外部火災というのを評価するかというものの評価のそのクラス分けの考え方がですね、ちょっと言葉の定義の仕方が明確でないということで精査をして書き方を書いてございます。それから80ページでございますけれども、80ページの一番上でございますけれども、ここはその他人事象ということで航空機落下について評価をするところですけれども、これも航空機落下確率、もともと1号炉のものだけを記載しておりましたけれども、2号炉のものも書くべきということでしっかり書き分けて記載をしてございます。それから258ページでございますが、257ページからですね、257ページの下から258ページの上にかけてでございますけれども、これは近代上研究対策所の支持遺族地盤の話でございますけれども、ここはもともと大々近代上 その地盤の話だけを書いてございましたけれども、しっかりその免震棟の方も合わせて書くべきであるということで改めて書かせていただいてございます。その他ちょっと白黒だと相当見にくい、カラーだと刺しませんですけれども、相当細かな点を含めて相当の修正をさせていただいてございます。最後の420ページのところは先ほど申し上げた表をですね、充実してここに改めて掲載をさせていただいているということでございます。私からの説明は以上でございます。どうもありがとうございました。今回は新規制基準に基づく初めての変更申請パブだったということで、特別にパブリックコメントをさせていただきました。で、一万、例え方はもう少し難しいところはありますが、1万7千を超えるたくさん の, コメントをいただいたということに今の感謝申し上げたいと思います。それから非常にこれだけのコメントに対して、事務局が非常に精力的にそれを読み込んで検査して、最後にここに求めていただいたことについて、僕を審査にしたいと思います。その上で今の説明ですが、大体確認少し先に私自身も含めてですが、ある程度読み込んでいるわけですけれども、この審査が足りました。世界にですから、まずこれについてコメント等がありましたらご意見を伺いたいと思います。
意見をいただきまして本当にありがとうございます。あの専門家の方にもかなりの方で見ていただいていまして、なさっとどうするだよ。考えてみますと 3.11 より前はですね、あの地学系の専門家で、こういったものに深く関わっている方以外の、ね興味を持ってこういった検討をされる、まあ、私自身も含めてですけども、それはほとんどおりません。それがまあ一つの問題だったと思うんですけども、今回多くの方がご意見いただきまして、ありがたいと思います。それであのいくつかの意見についてはさらにこちらで検討して、最終的にまあ審査書を大きく変えるというふうに思ってるんですけども、あの必ずしも我々が全ての見ていくわけではなくて、あの新しい側面から見るという点についてもご意見をいただいておりまして、まあ、それはあの今後の審査に役立っていくと思いますけども、そういうこともありまして、科学者の意見はどうなったんですか。初めてですけど、こういったことで多数の方のご意見をいただいたことは大変貴重であり、まあ、今後の点でも確認します。藤井さんの意見どうするんですか。皆さんの審査、あれで終わりですか。まだ終わってないです。桜田部長が市村さんみたいな小林さんさんから、まあ、あのうまくまとめて説明してもらってますが、ちょっと説明なかった部分についてご説明しますと、この資料の例えばですね、資料2の35ページ、いわゆる重大事故渋谷の事件といったプロジェクトというか、あのご意見があって、まあ、その中に、誤解に当たるところがあるので、これはもう申し上げようと思いますが、メルコアという、これは水産の結果、それで対策した結果、事業者のマートリックというところの対策を上げて、福島第一原発の結構を解決した際の対策に大きな違いがあるという指摘があるんですが、これはもう同じ条件で対策をして、結果の違いがあるのではなく、そもそもこれ、あの事故直後で、福島第一原子力発電所で、例えば、非常用の冷却器、IC、アイソレーションコンデンサーが動作していたかしてなかったかといったような議論が、まだ全く行われていなかった条件の中で、異なる入力条件で、解析を行ったものなので、異なる結果が出てくるのは、いわば当たり前で、解析結果の違いは、入力条件の違いを反映したものとなっている。こういったところについては、このメルコアを実施の解析を実施した、人たちは今、現実のご利益者でもあって、政庁の中にいますので、今後、あの政庁の方は一つの説明責任として、その査定結果の違いであるとか、これはもうすでにあの公開の提言ということではありますけれども、レポート等々を通じて、なぜこういった事件が出ているのかということに関して、よりはっきりした説明で、それをいくら言ってもメルコアを使わない理由からならないですよ。もう一つ、あの説明の中ではありませんでしたけれども、申請書と、不正を取るところは、事業者が挙げてない、あの自主的対策として挙げているものを不正対応のための対応として分類してしまっているという、まあ、これ基本的なミスなんですけれども、重要な指摘を受けて、これについて改めて、ということで、大変ありがたいポイントだったと思っています。それから、審査ガイドの方、これ、竜巻の審査ガイドに、基本的、あの技術的なミスがあって、ただこれが保守側に結果を与えるミスであったために審査結果に結果が出ていないんですけれども、こういった専門的な点についても非常に貴重なご意見をいただいて、これは今後のこうガイドの修正であるとか、次に反映をしていきたいと思います。火山ガイドはどうなんですか。あなたは作ったでしょ。どうございました。ではあの案外にしますが、申し上げたいと思います。私もまずあの今回言われた膨大な数にですね、これは何よりもその再稼働問題に関連して、原子力安全に対する極めて強い、極めてセンシティビティの強い、問題であることを、まあ、あの反映しているだろうと思います。福島事故以後の経験に学んで、安全工事に格段の議論を受けなければならないとする強い点が改めて反映されたというものです。
反映されているものというふうに、まあ、受け止めております。それと同時に、どうしたんですか、どうしたんですか、どうしたんですか、丁寧に審査をして、精査をして、審査書の出典あるいは回答案を、まあ、民族の方で準備していたと。まあ、この関連で特に、まあ、3月にジェネスと、まあ、統合がなされて、統合以前に比べるとジェネスの技術専門家が、まあ、適合性審査あるいは審査書に対する意見書の検討のでの回答作成といった、まあ、こういったあの過程でですね、直接的に、参画できるようになった、まあ、そのジェネスの専門性というものが迅速かつ効果的に、まあ、反映できるようになったのではないかと思っておりますし、さらにジェネスの安全研究の経過が、まあ、反映されていくんだ、まあ、そういう意味で大きなプラスであったと思います。まあ、以上申し上げた上で、寄せられた意見のうち、いくつかはその修正ということで、採用されておりますが、そうでない、意見も多数もちろんあるわけでございます。まあ、その内容はさまざまであるわけですけれども、私はこれに関連してですね、今説明いただいた資料も別紙の3その他のご意見についてというその資料の7ページの一番下に、ちょっとコメントが入っていますね。集まったパフコメの扱いについて不明確、あらゆる意見を公正に、集約し公開審議し行政文に反映されるべき、まあ、意見が載っております。これについてはちゃんと検討して、全て公開しますということで方針が書かれております。まあ、これは当然必要なことですが、私はさらにもう一歩ですね、踏み込んでパブコメの扱いについて、まあ、検討したらどうかなという意見を持ちます。パブコメントの意見の中には、安全性をさらに高めるための具体案とか、あるいはその具体的な示唆あるいは提案のようなものも含まれている。で、中には委員会が先に決定しました安全規制基準の、まあ、変更を求めるようなものも、まあ、含まれているわけですね。まあ、我々は常日頃この議論の場で、安全確保の追求に終わりはない、あるいは絶えず新しい技術知見を取り入れていく必要がある、まあ、こういう考え方を踏まえながら作業しているわけですけれども、いただいたコメントの中には、今回は反映はされてないけれども中長期的課題あるいは将来の検討課題として取り入れていくべきものもあるんだろうと思いますね。ですから公表すれば、コメントを公表すればそれで終わりということでいいのかどうかという問題がちょっと私は気になります。で、今回の仙台発電所について今後第2、第3所の審査書が、まあ、作られていくということを想定し、まあ、これらに対しても今後パブリックコメントというプロセスを踏んでいくのかどうか、まあ、分かりませんけれども、いずれにしてもこのパブリックコメントのプロセスが形式的なものに終わってはならないわけでございます。かつこのパブリックコメントというのは我々規制側とそれから国民との間の非常に重要な接点、もちろんこれは政治議論するわけじゃなくて技術的科学的な見地というからの関わりでありますけれども、非常に重要な接点であるんですね。で、国民の信頼を取り戻す上でも、そういう意味でこのパブリックコメントというものをきちんとフォローアップしていくことが、まあ、必要ではないかというのが私の意見です。で、そのために具体的にそれでどうするかということ、これは、まあ、いろいろ検討する必要があると思います。私自身こうやったらどうかという考えが今ここにあるわけではありませんけれども、例えばその安全研究の中で明確にこのパブコメの必要な検討、フォローアップ的な検討をやるとかというのも一つかもしれないし、さらに、法律に基づいて設置されております保安審あるいは年安審の中に核組織というようなものを一つ作って、そこで、将来的な課題
ということでですね、いろいろな検討課題と同時にこの株コメの中で検討に値するようなものを取り上げて、まあ、継続的組織的に検討していく、何らかのそういう仕組みを、まあ、作ってはどうかなという法人認可と法人制の株コメされてください。以上コメントを申し上げましたけれども、まあ基本的にはあの審査書案、それから回答案というのは非常に慎重に丁寧に検討された結果であるということで、私としてはこれの決定をまあ承認したいというふうに思います。以上です。はい、ありがとうございました。今ご指摘になりましたご指摘がありました、さまざまな提案についてが今後の今後じゃないでしょう、今でしょう、時間が経過してます。ワンステを箱コメントしてください。ワンステもっとゆっくりやってくださいよ、審議。ワンステがないとわからないよ。この株コメについてのこの意見の書き方という形で、あのこの会の前に伝えさせていただきました。それで自分の専門性を考えまして、大体そもそも不幸を政治でグループで主に行うんです。政治部の主に行ったんですが、ローマ数字の4の2のところ以降のところをかなり重点的に見させていただきました。それで私自身はこの審査書に対してのコメントというよりも、自分の経験からしてこれをもし、科学的な論文という形でレビューをするにあたって、どういうふうに判断をしたらいいかという立場で考えた場合に、やはりこれは論文をサブミット、つまり投稿した場合に、それに対していろんなコメントがこの場合にはご意見の概要という形で出てますけれど、それのご意見に対して私たちというか私自身はどういうふうに答えているかという形のものを見させていただきました。それで、具体的には4の2の以降のことで、私自身の専門に関係しているものの内容を全て見させていただいて、ここに書いてある答え方、つまり考え方、あるいはご意見の概要に対する考え方は、この記載に関しては非常に科学的で、あるいは技術的に合理的な考え方で受け止めているというふうに解釈をいたしました。ですから、その全て審査書の書いてある内容、科学的技術的なものについて全てに関して、私は専門ではございませんけれども、自分の専門とするものに関してのご意見に関しては、それに対してこちらの事務局、あるいは規制庁として、きちっとした科学的技術的な意味で答えを出しているというふうに判断をさせていただきました。私審査関係じゃないよ。はい、ありがとうございました。そんなことは嬉しいですか。それではまずこの修正書案別編の4の修正案について、この審査書を確定させると、これで両方が了承するということでよろしいでしょうか。合格です。何で1ヶ月になるんですか。それでは1ヶ月になるよ。何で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 1ヶ月になるよ。はい、資料1 の、 2ページ目を見ていただきまして、これまでの過程で2ページ目 の、 3審査書についてというところまで、終わったかと思います。それからこれから4、5、6についてご説明いたしますが、7月にこの議会をかけさせていただいたときに申し上げましたとおり、原子力委員会、それから経済産業大臣に意見を聴取をする必要が法律上の手続きとしてありましたので、その意見聴取をさせていただきました。でその結果、この両機関から意見をいただきましたので、それをご紹介いたします。まず原子力委員会の意見でございますけれども、別紙後に用意いたしました。原子力委員会の委員
意見を分けるし、表裏なんでございますけれども、1枚目が表なので、内容については2枚目ですね、あの月誌という形になってございます。でこれを拝見しますと、本件申請についてはというふうに書いてあって、最後に2度でございますけれども、学生予定指導が平和の目的以外に、利用される等ではないものと認められるという、原子力規制委員会の判断は妥当であるというご意見でございました。で続きまして、月誌の6をご覧いただけますでしょうか。それは経済産業大臣からのご意見ということでいただいたものでございまして、冒頭の2行でございますけれども、検証会にあったその件については、許可することに認めない、まあ、こういうご意見でございました。という2つの行政機関からのご意見をいただきましたので、このご意見、それから前半で、ご紹介いたしました意見募集というの結果、これを踏まえまして、資料1の2ページ目の6項でございますけれども、発電用原子力設置計画書の道路が使うかということについて、整理いたしました。これを踏まえまして、本申請は、原子力規制法第43条の3条6項第1項、各項に設置許可の規定がございますが、これもそれも適用していると認められますので、同法第43条の3の8第1項の規定に基づいて、設置変更の許可を行うことが妥当であろうというふうに考えます。で、しながらにその許可の案文を用意いたしましたので、今申し上げてましたようなところで、提案させていただきます。ご審議の方でお願いします。はい、ありがとうございました。ただいま説明がありました通りに、別紙が原子力委員会からの回答、それから別紙6が経済産業大臣からの回答ということで、設置変更許可に異論がないということです。それで別紙7の委員について、設置変更許可の判断を最終的に行いたいと思います。でこれは大事なことなので、まず閣議委員会からこれ先ほど議論についてはご了解いただきましたけれども、その6を含めまして賛否を一部表明しています。場所が分かるんですよ。インデックスつけといてくださいね。はい、インデックスがいるわよ。めちゃくちゃよ。私も1号および2号発電用原子力施設の変更について許可を取りますよ。お二人になりましたらおしまいに。はい、設置変更許可に異論ありません。まあ、これに関連して、これはまあ念のためと言いますけど、2件確認してくださいですが、まあ、この設置変更許可に続いて、工事次に工事計画の認可だとか、まあ、潮前検査、あるいはそのように保守、運転管理にかかる保安規定、まあ、こういったものが今後、手続きとして続くわけです。こうした一連の審査の過程のどこかで、これはすでに協議会で議論されましたけれども、ベストの事業者のトップ、この場合の九州電力による事業者の安全に対する責任、取り組み姿勢、さらには安全姿勢に深く関連します、外部の原子力安全文化の行政、まあ、言ったような基本的な問題について委員会に対して、すなわち国民に対してしっかり説明する機会を設けていた、まあ、これは既に合意されておりますが、あさってまでにご理解の実現をしていくと。2番目に、いずれ関係自治体より説明が求められればですね、当然のことですけれども、規制委員会政調として今節丁寧にしっかりと、まあ、対応していく、まあ、この2点、徹底的な、まあ、問題も含めてですね、申し上げたいと思います。どうぞやんなさいよ。賛成でよろしいですか。はい、ありがとうございました。最後に大島委員からご指摘の2つの点につきましては、現在準備を進めておりますので、ご了解いただきたいと思います。
それでは本件につきまして、鈴木の委員から設置変更許可について賛成との本件から。資料2に基づきまして、第7回日中韓の状況精査会合トップレギュレーターミーティング TRM を略しておりますが、同会合およびその関連会合の結果概要について、報告いたします。韓国による TRM 会合が先週の2日、またアメリカ、フランス、ロシア、カナダ、IAA の専門家も含めました、福島第一の北極に関する専門家会合でございます。TRM プラスが2日から3日にかけて行われ、また4日には出席者による福島第一原子力発電所の施設が行われました。出席者としましてはリストがありますが、中国からは同国家核安全局長他、韓国からは金原子力安全セキュリティ委員会金総長他、日本側の国からは大島委員他が出席いたしました。本会合につきましては、冒頭田中委員長のご挨拶をいただきまして、当該挨拶するのはプレスに公開しております。それ以外につきましては3カ国による規制当局間の率直な意見交換を行うものでありまして、非公開とさせていただきました。続きまして散骨の目的経緯でありますが、こちらは2008年の本 TRM 設立以来日中間の3カ国持ち上げということで開催しておりまして、昨年は11月に中国の杭州で、今回は我が国が議長国でありますので東京で開催した世代でございます。4骨が今回の主要な結果概要でございます。TRM 会合では主に2つのことが行われました。一つは、昨年11月以降、すなわち前回会合以降の、各国の規制活動の報告で、もう一つが、3カ国における、今後の協力のあり方、この2つについてでございます。後者の今後のあり方ですが、こちら、3つほど具体的に議論がありまして、最初は、情報交換の枠組みでございます。情報交換の枠組みですが、これは昨年12月の本委員会で前回の TRM 報告として、説明させていただきました通り、日中間3カ国の原子力正当客観の情報交換活動という文書に、昨年11月に、合意したところでございます。今回は、本その合意を受けまして、3カ国間の、緊急時の通報訓練を行ったり、また今後はさらに、緊急時だけでなく、平常時における情報、例えば原子力施設の運転状況等の情報共有等について、作業部会を設置して議論を進めることに、合意したところでございます。また次の前にございますように、これは我が国からの提案ですけれども、人材育成について、作業部会を設置し、各国がいろいろ工夫をして行っておりますけれども、そういった研修プログラムに関しての、情報交換から、開始する予定でございます。また韓国から11月20日に、実質防災訓練について紹介がありまして、日本と中国に対し、オブザーバーとしての参加要請があったところでございます。簡単でございますが、TRM および、関連する会合について報告させていただきました。5番目の説明はないですか。最後の5番目、大島の方から何か付け加えることがありましたら、ただいま青木課長から報告のあった通りで、大体尽きていると思いますけれども、私自身今回を含めて、過去3回のこの PRM 会合に参加をしています。参加国は当然、隣接国ですし、原子力の、増設、特に韓国、中国については増設を進めておりますので、
まあ、世界の中でも相当数の原子力施設が、まあ、密集している地域、相互に万が一事故等があった場合には影響を受けるということで、その三国間の協力が極めて重要である。これは、まあ、自明であるわけですけれども、まあ、そういうことでこの3年間の動きを見てみますと、情報交換の問題を中心に、まあ、ややスローではありますけれども着実に進展を見せてきているなという印象を持っております。で、今回は、まあ、そういうこれまでの実績の上に情報交換の枠組みについて、さらにワーキンググループを作って詳細を集めていくことですね。それから新たに人材育成の問題についてもワーキンググループを作る、それから非常時訓練に相互にオブザーバーを派遣して経験を共有する、まあ、いったようなことで、これは地道ではありますけれども、私は三国間の協力を進める上で着実な、まあ、進展であるというふうに評価をしております。それから今回初めてですけれども、この参加国以外の域外の主要国と、まあ、国際原子力機関の専門家にも参加をしてもらいました。まあ、少し、参加国だけで、議論するのではなくて、視野を広めて、この地域の原子力安全の問題をさらに議論するという方向も今回の成果の一つではないかと思います。今年については11月に韓国がこの域外の国も含めた TRM プラスという形の会合を予定をしておりました。そこでまたさらに議論を深めていくということですが、まあ、この8月の15日に、韓国の朴大統領は、将来的にですね、東北アジア地域で、韓国、中国、日本が中心となり原子力安全協議会を作ることを提案しますというような、まあ、ことも発表して、おられますけど、まあ、こういった問題も含めてこの11月にはいろいろな議論がさらになされていくのであろうと思います。そういう意味で日本としてもこれからもですね、この問題についてはしっかり取り組んで三国間の協力の推進に、まあ、できる限りの貢献をしていくべきであろうというふうに思っております。以上です。来ました。それでは今青木課長と大島委員からのご報告について、ご意見、ご質問等がありましたら、確認と質問です。4個中の丸の4つ目の丸のところに、韓国から防災訓練の件がありましたけれども、一部の区別では、これ、合同防災訓練というふうに、報道されていますけど、こちらでは日本と中国に対しオブザーバーという参加で、オブザーバーという立場でよろしいんですよね。その通りでございます。TRM 会合で、要請がありましたのはオブザーバーと参加して、その翌日に開かれるワークショップでそのフィードバックを、まあ、紹介してもらいたいというところでございます。また、若干この防災訓練と異なるかもしれませんけど、事前訓練ですか、情報だけをお互いにこう流し合うということは、合わせてやることも今検討しているところでございます。ありがとうございました。それでここにありますオブザーバーとしての参加というのは、具体的には例えば規制庁からともということを考えていらっしゃいますか。TRM 会合のにおける議論につきましては、防災関連部局にも参加いただきまして、まあ、そちらの方にも出席いただくことをまあ検討しているところでございます。他方、まだ詳細について、韓国側から情報がありませんので、そちらをもって検討することになります。よろしいですか。はい、他に。そんなことで日本の。なければ、一応本題これで終わりたいと思います。本日予定した議題は以上ですけれども、他に何かあるのか。はい、もう1回あります。ちゃんとしてくださいよ。はい、もう1回たまさんに入ってたらすごいですか。もう1回やるよ。何やってね、もう1回もう絶対にやるよ。やだ、もう今もう1回やるよ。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 
まだか、何やってんの、それ。国民の法律法を抜くなよ。
で了承することをあらかじめ決めて、それに向かって走っているだけで、きちんとしたこうすごい重要な火山の問題とか地震の問題とか汚染水の問題とか全然答えていなかったのかなと。そのことをしっかりマスコミの人は伝えていただきたいと思います。お大君から多分ないだろうということで、彼は前提に関与してるんですよ。福島ではそれを失敗したでしょ。地震火山ではないだろうって言ってたらあったんだ。そうだ、福島もなるんだと。火山はありうんだってことですよ。そうだそうだ、それは6人の日本の第一線の一流の学者の人たちがここで集まって会議を2回しられた。その6人の人たちがみんな言ってる、火山の予知はできない、たとえ予知だと3日前とか数日前しかできないってことですよ。そして原子力のこの施設はかといってすぐに動かせない、冷やすだけで2、3年、5年はかかる、使用済み燃料を動かすなんてのはもっとかかる、しかも動かすためにはキャストがいる、入れ物がいる、これ入れ物はまだ日本には一個もないって言ったじゃないですか。こんな状態で決めたならないです。今回は規制委員会は独立した組織じゃないですよ。火山の専門家会議はまだ2回しか開けてなくって、火山の専門家会議はまだ終わってません。去年の捜査の内容って私を聞けたんからしっかりと外部の専門家とか住民とか私たち今の声を聞いてほしいと思っています。なんかこういう形でしか私たちは意見を言えないこと自体がすごい異常なことだと思います。そうそうそう、ほとんどは反対してるんだよ。本来はこの場で規制委員会の人たちと私たち国民、市民が一緒になって日本の問題をどうするかを考えるべきなんです。議論するべきなんです。僕らは国民の代表で来てると思ってる、僕らは。だから必要です。それが全く声が取り上げない。多少目やじゃ飛ばしたかもしれないけど、これは国民の声なんです。やむを得ず出た声なんです。ちゃんと審議してるなら私たちの皆さん今下に移動して、でもあれは審議ではありません、ただのセレモニーです。そうセレモニー、形式民主主義、形だけです。形だけ、言葉だけです。本当の民主主義をやろう。確認したなんて何を確認したんですか。説明してもらいたい。すべてね、要するに火山は巨大噴火を起こらないだろう、巨大地震が起きないだろう。マスコは、勉強してください、もっと。